では撮影を開始します。これから何かどっか行くんですか？どこも行きなさい。何か食べるんですか？これから夕飯のために行きますね。食堂へ行きます。行きますね。いいね。名前は何だっけ？須永富夫。富夫さん何年生まれでしたっけ？大正10年3月12日。すごいじゃない。あれ生まれた町は何て言ったっけ？芦引町。芦引町って今ないの知ってる？知ってるね。ここはどこですか？関の病院の中です。そうですか。ここはね、病院じゃなくてね、老人ホーム。そう、キラリっていう名前なんだけど、もうだいぶ長くいるんですよ、ここに。そうでもないでしょ。そうでもない。もう6年ぐらいいるんじゃない？ 7 年ぐらいかな。そんなにいるの？いるんだよ。大変なんです。じゃあ今日の撮影はこのぐらいにして、これからじゃあ晩飯を食べに行きましょう。うん、頼みます。はい、じゃあ行きます。撮影終了。いいですか？